花見客でにぎわう広島市の平和公園で驚きの出来事です。公園の中を流れる元安川に突如特別天然記念物のオオサンショウウオが現れました。原爆ドームを後ろに背負う茶色い大きな生き物、写真を安佐動物公園に確認してもらったところ、特別天然記念物のオオサンショウウオだということです。今日昼過ぎ、近くで花見をしていた家族連れが撮影しました。最初見つけた時のちょっと状況を教えてもらっていいですか？川の中で見つけた時の状況は本当に陸の近くまでというか、すごいそばまで寄ってたので、その時からもうちょこちょことこう歩いてなんとか隅に行こうとしてた感じですね。子供たちも私と同じように結構動物大好きなので、同じように興奮してましたね。こんなところで見れるなんてって言って。安佐動物公園によると、オオサンショウウオは太田川流域に生息しており、水かさが増した時など稀に流されることがあるそうです。淡水域に生息する生き物のため、海に近い河口付近にいることに驚いたといいます。この辺りですかね。この辺でオオサンショウウオが目撃されたと思われるんですが、今は川の水位が下がって姿を見ることはできません。オオサンショウウオは川べりに5分程度姿を見せた後、水中に潜って見えなくなったということです。可愛いですね。やっぱり平べったくて、その進むスピードもすごくゆっくりなところがすごく可愛いなと思って。オオサンショウウオは文化財保護法に守られており、触ることはできません。さらに安佐動物公園によると、歯がノコギリ状で噛まれると危険なので、手を触れないよう注意してほしいということです。あの大きさですから、これかなり驚きますよね。本当ですね。でも本当わーっと思ってちょっとこう手を、ね、はい、伸ばしそうになりますけど、触れてはいけないとかね、そういうちゃんと決まりがあるんですね。そうですね、はい、手を触れないよう重ねてお願いいたします。お願いします。